電話をクラウド化したい。ワイズクラウド DX 化で物件価値を上げたい。ワイズクラウドテレワークやストリーミングをもっと良くしたい。ワイズクラウド企業店舗の DX ならワイズクラウド。はい、今日も始まりました。第22回ワイズキャンプ。本日のゲストは、はい、株式会社はかりの斉藤様です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、本日はですね、エンジニア出身エージェント多数 DX 人材紹介について聞いてみようというテーマでお聞きして、ありがとうございます。はい、いけます。ワイズからは HR 事業部の富田さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。私映ってますかね、はい、大丈夫ですか。今なんか暗くちょっとなってる感じです。暗くなっちゃってますね。あ、私の方から。あ、大丈夫ですかね。僕の方だけかもしれないね。はい。はい、お願いします。じゃあ、早速なんですけれども、斉藤様の方からちょっと簡単に自己紹介していただければなと思います。お願いします。じゃあ、自己紹介ということで、はかりの斉藤と申します。今の2年目のベンチャーで COO をやっているものです。で、今、まあ、人材紹介の方をの責任者をやってるんですけども、もともと2001年にこうリクルート、新卒で入りまして、初め4年ぐらいエンジニアをやってたというような形ですと。で、まあ、今だとね、リクルートさんってすごい内製でプログラマー自分で作ってみたいな感じだと思うんですけど、当時ってまだベンダーさんと一緒にやるみたいな感じだったので、まあ僕、学生時代から結構コードをゴリゴリ書いてはいたんですけども、リクルート入ったらもうマネージメントだけになってしまってですね、ちょっとプロジェクトマネージャー、まあしんどい割に面白いかなみたいなところで PM とかいらっしゃるんで、ちょっとあれですけども、当時の、まあ若い僕はそういうのを思ってしまったところもあり、あとまあ、なんかあれなんですよね、3000万円ぐらいかけて作ったプロダクトがですね、こうリリースの3日前に売れないからやめるみたいなことを営業部まで。何なんだこの仕事はみたいな感じで。結構いろいろモヤモヤがあって、もっとその事業サイド行きたいなっていうところで、社内転職みたいな、まあ今あるのかわかんないですけど、キャリアウェーブっていう制度を使って、はい、ゼクシーの営業部に行ったというような形ですと。で、そこからはもうずっとプロダクトマネージャーとか企画とかをやってまして、まあゼクシーではあれですね、ゼクシーのネット版を立ち上げるっていう時に、まあそこを、はい、メンバーとしてまずやっていくみたいな形でやっていて、で、そこ、何年ぐらいでしょうかね。4、5年だったかな。ちょっとすいません。怪しいんですけども、はい、やった後、HR やっぱり面白いな、っていうことで、うん、あれですね、リクナビの方ですね、にまた社内転職しまして、はい、リクナビで3年ぐらいやっていたっていうようなところですと。うん、まあ、リクナビはこの間ね、ちょっと、炎上しちゃいましたけど。ね、ちょっとありましたね。そのもう少し前で、で、僕がやってる時も若干プチ炎上してたりもして、いろいろお騒がせしちゃったりしたんですけど、まあそこで結構エントリーシートを書かなくても済むようなプラットフォームを作る、サービスの立ち上げとかをしておりましたと。まあそんな感じですと。で、まあ、いいですか、ちょっと長いですかね、大丈夫ですかね。あ、全然問題ないです。大丈夫ですか。で、そこから、まあリクルート14年ぐらい、やってたんですけども、まあやっぱこう時代はベンチャーだろうみたいなところ、当時14年ぐらい、6年ぐらい前ですかね、に思いまして、はい、そこで40手前だったんですけども、大阪の人材ベンチャーで当時30人ぐらいのクックビズという会社だったんですけども、そこに入って、まあエンジニアとマーケの責任者ということでやってましたという感じです。で、そこが3年ぐらいで、まあ結構、ですね、集客もうまくいって、毎年倍々ぐらいで成長したので、最終的に3年で IPO をして、で、こう、まあ、人ならくついたなっていうことで、思ったところ、現状のはかりの代表の小川がですね、はい、なんか事業自分でやりたいみたいなことを言ってたんで、じゃあ一緒にやるかみたいな感じで、2年前に、独立して、今のはかりを共同創業してるという。まあ、そんな感じですね。まあ、なんでいわゆる人材系もやりつつ、まあ、その企画とかエンジニアの領域もやってるみたいなところで言うと、ある意味、エージェントとしてはいろいろやらせていただいてるのと、あとまあ自分自身も結構トランスフォーメーションしてるので、EX の気持ちはすごくわかるぞという感じでさせていただいて、まあそんな感じですね。
そうですよね。すごい経験豊富だなって、プロフィールお聞きして思いました。ありがとうございます。はい、エンジニアから人材領域まで、はい。で、プロジェクトの立ち上げなんかもやってらっしゃるということで、はい、なるほど。満を持して、独立というような感じなわけですね。そうですね。はい、うん。はい、ありがとうございます。リクナビっていうのはあれですかね。新卒のリクナビサービスですかね。新卒の方ですね。あの人はよく学生さんと毎週会って、帯本ね、受けたり、いろいろやってましたね。はい。なるほどですね。もう取り組む人がコメントいただいてますね。ありがとうございます。あ、本当ですね。おお。じゃあ、ちょっと、斉藤さんの、まあ、自己紹介もお聞きできたので、はい、ちょっと、まあ、会社のね、ご紹介も、はい、せっかくなんでしていただきたいなと思いますので、お願いできますか。3分ぐらいで軽くというところで、ちょっと画面をお借りしますね。はい。はい。今、画面の方、見えていらっしゃいますでしょうか。はい、見えました。ありがとうございます。現在ですね、やっている会社、弊社はかりと申しまして、はい、まだ10人ぐらいのスタートアップですと。で、はかりの名前がですね、まあ、物事を測るぞというところから取っていて、まあ、僕も代表の小川もずっとマーケティングとかデータサイエンティストとかやってましたので、まあ、データ活用を通じた人や企業の意思決定を支援するぞというようなコンセプトで会社自体は起こしております。うん、で、現状ですね、3事業、まあ、10人ぐらいの会社なんですけど、3つやっているようなところで、まあ、僕が主に見ているのは一番右の人材紹介事業ということで、はい、DX 領域の人材紹介をやっております。まあ、これ以外のところで言うと、いわゆる DX とか、あとその、経営データをどう使うかみたいな KPI 設計とか、はい、そういったところのコンサルティング事業っていうのをやっているのと、あと、まあ、真ん中の自社サービスになるんですけども、まあ、アプリで気軽にメンタルケアできる、アウェアファイというですね、スマートフォンアプリの開発とかをやりまします。うん、まあ、こんな感じでいろいろやってる会社ですと。はい。で、まあ、これすいません、人事の方向けなんでね、ちょっとわかりにくいところもあるかもしれないんですけども、うん、まあ、うちの会社の特徴で言うと、まあ、大手さんですね、まあ、リクルートさんとかマイナビさんとか、うん、あと、まあ、中堅の企業さんとかに比べると、まあ、少人数でやってるんですけども、DX に特化してるというところが、まあ大きな違いかなと思っています。まあこれもちょっと人事の方向けなんですけども、まあ、本当は真ん中のカウンセラー側の DX の実務ですね。まあエンジニアだったり、マーケターの、まあ経験者がやってるよっていうところと、はい、あとまあ三つ目はあれですね、メンタルケアのアプリもやってるんですけども、ちょっとウェルビーイングで行こうぜみたいなことをコンセプトでやってまして、はい、結構ですね、人材会社の方とかですね、営業の方もカウンセラーの方も、どっかちょっと疲れてないかな、みたいなところですね。僕もずっとやってる中で思ってることもあって、まあ結構理由はまあやっぱノルマに追われたりみたいなところもあったりはするんですけども、結構そこ、求職者の方とかにも伝わっちゃうんじゃないかな、みたいなところもあったりして、まあノルマうちはまあつけないでやろう、みたいな感じでやっております。まあなんであんまり、あれですね、求職者の方にもこういつまでにやれみたいなことをすごくお尻叩いたりするみたいなことはあんまりせずに、求職者の方と人事の方のスピード感に合わせてやるみたいな感じでやっているところですね。はい。まあ、領域としてDX 人材どこなんだみたいな話もあるんですけど、まあ、主にやっぱりエンジニアとかマーケター、データサイエンティストみたいなところが中心になってくるかなと思います。まあ最近いわゆるカスタマーサクセスとかね、うんうん、いわゆるインサイドセールス、フィールドセールスみたいなところも、はい、ちょいいらっしゃったりはしておりますという感じでございます。うん、まあ、ざっと言うと、そんな感じの会社になっておりますというところですね。うん、はい、ありがとうございます。まあ、会社自体がその DX、はい、そのコンサルをまずやられてるっていうことで、そうですね、そこから、はい、人材の方に派生してるのかなと思ったんですけど。おっしゃる通りですね。結構もともとコンサルからスタートしてるんですけども、はいはい、実は DX コンサルやって、まあ今もたまにやったりはするんですけども、してたんですけども、結構やっぱりその当時2年前、まあ今もそうかもしれないんですけども、コンサル入れるのはいいんだけど、結局、はい、それを運用する上で人が足りないよとか、まあ今いるマーケターとかの事業企画の人をもうちょいこう、
教育したいんだみたいなところの相談を受けてたんですけども、やっぱそれだけだと回んないみたいなところもあって、うん、まあそういう流れで結構その、じゃあ採用もやるかみたいなところで、ところはありますね、はい。なるほどですね。まあ、DX を使いこなせるというか、まあ、推進をしていけるような人を、はい、まあ、そこの人の部分もこう、アサインしてあげるという。あ、そうですね。そういう感じで始まったわけですね。僕も当然、リクナビですし、うん、代表の小川も、実はあの、はい、リクルート行った後、ビズリーチ4年ぐらいやっていて、あの、昔あの、ビズリーチだな、ビズリーチっていうこういう CM アップを覚えてます。はい、めちゃくちゃ覚えてます。昨日あの、初代の CM にうちの社長出てるんですよね。ビズリーチ会員としてみたいな感じなんで、まああの、結構、二人とも人材紹介はもうあの、何、うん、ですかね、ビジネスの設計から運用まで全部死ので見てた人間ではあるので、うん、まあ、うんうんうん、そこはあの、意外と提供できる価値があるんじゃないかということで、まああの、人材紹介事業もやってるという、そんな形ですね。うん、なるほどですね。でもそのあの、斉藤さんも、まあ、その元々はエンジニアだったわけじゃないですか。はい、そうですね、はい。あんまりこう、エージェントの方で、うん、あの、自分でこうコードかけるとか、はい、はい。そんなにないかなと思うんですけど、そこってやっぱすごい、はかりさんの特徴なのかなと思ったんですけど。そうですね。よく珍しいとは確かに、うん、あの、人事の方にも、求職者の方にも、あの、おっしゃっていただくことは多いですね。はい、うん。そう、我々もね、人事で、あの、うん、まあ、エンジニアの採用だったりとか、はい、まあ、ディレクターとかデザイナーとか、そう、クリエイティブ職の、うん、あの、採用もやるんですけども、はい、やっぱりその、それこそ、専門職になるので、とにかくやっぱりこう、あの、わからない単語とかが面接で出てきちゃったりとか。はい、うん。なんかやっぱその辺がね、あの、こう、すごく申し訳なく思ったりとかすることもあったんで、はい、やっぱそこはあの、求職者の方にとっては、エージェントの方がそのコードのこととか、わかってるってなるとすごく安心しますよね。そうですね。まあ、あの、僕もね、あの、今のね、フレームワーク、すごくゴリゴリ書けるかっていうと、そこまでではもちろんないんですけども、うん、やっぱり、エンジニアの皆さんってね、すごく、専門職でこう、難易度の高いことをされているものの、やっぱりそこをこう、会社の中でもなかなか、エンジニア以外で分かってくれる方っていうのは少なかったりするので、うん、で、結構やっぱりその、なんですかね、性格というか、気質的にね、すごくその、ホスピタリティ高い方が多かったりするので、逆にこうエージェントに来た時に、なんかその、分かってもらえないと、ちょっとがっかりするというか、まあ、そこもそうかもしれないんですけども、そういうところもあるので、まあ、僕もあの、最新のがもちろん分かるわけではないんですけども、まあ、デプロイする大変さとか、みんなでコードレビューするのって、あの、結構しんどいっすよね、みたいな話とか、ちょこちょこ、やっぱりするとは意外とこう、あの、同じ側の人間だな、みたいなのを思ってくれるみたいなのは、ひょっとしたらあるかもしれないな、と。そういうことですよね。なるほどです。まあ、やっぱりその職種によって全然やっぱり特徴が違うし、うん、あのこうタイプみたいなのやっぱあるじゃないですか、なんとなく。営業のタイプとか、ありますあります、エンジニアのタイプとか、はい。なんかやっぱりそれにやっぱり合ってる人が、あの、エージェントでついてくれると安心するでしょうし、そうですよね、やっぱ心も開いてくれて、うん、あのこうよりあのヒアリングが深くできたりとかするのかなっていうふうに、はい、思いましたね。まあ、あの、加えるとすると、まあそういうその気持ち的なところももちろんあるんですけども、まあ、エンジニアとかマーケターって、もうこの数年でかなりやっぱり、まあ5年、10年ぐらいですかね、あの、役割とかやる内容って変わってきてたりもしていて、例えばまあマーケターとかだとね、昔ってもどっちかというと結構その、ブランド戦略とか、そのストーリー、まあそれ今も実は大事だったりはするんですけども、でも、結構求人で求められているのってもう少しそのデータがわかるとか、うん、マーケティングオートメーションツールの設計ができるとか、はい、結構テクニカルなところをすごく求めるように変わってきたりもしますし、まあ、エンジニア逆に昔は結構綺麗にその上流と下流で分けてみたいなところでやったんですけど、最近だとこう、はい、なんですかね、デブオプスとか言ったりするんですけども、なんか運用しながら、こう、リリースの期間を短くして細かくやる。うんっていう中で言うと、まあ、裁量を持ってある程度そのビジネスサイドも分かってるエンジニアじゃないと難しいんじゃないかみたいなので、うん、結構その企業側の求めるものとかも変わってきてますし、まあ従来型の、はい、ポジションを求めてる方もいらっしゃるんですけど、そこのこう多分違いとかをエージェントが意識しないと、かなりこう変なマッチングとかをやっぱあのエンジニアの方にも人事の方にもさせてしまうので、まあそこでこう分かってる人だとそういうのが少ないんで、まあそういうこう
まあ、実利的なメリットも多分、僕らみたいなエージェントに相談するところではあるんじゃないかなと思いますね、感触。そういうことですね。まあ、ちょっとね、ちょっと少し市場の話も出たんで、この流れで。ありがとうございます。はい、行きたいなと思うんですけど、まあ、やっぱりこう、本当にここ数年でおっしゃった通り、はい、エンジニアのこう人口増えてるというか、とにかくこう、求人を、はい、はい、出してる企業がすごい増えたし、うん、そうですね、はい、うん、でもこう、人口増えてるものの、なかなかこう、いい人取れないっていう声がすごく聞くんですよね。うん、まあ、そうですよね。はい。苦労したりとかって全然あるんですけど、はい、なんかやっぱりこう、こういう、こう、市場感でこう、ここ数年で、何が原因でこう、変わってきたのかなっていうとこありますね。うん。まあ、多分、長期の流れと短期の流れがあるかなと思うんですけど、うんうんうん、中長期で言うと、やっぱりもう、この10年、まあ、もう2000年代からずっとなんですけど、やっぱり IT 化とか、はいはい。とか、あと、まあ、グローバル化みたいなところで、うん、もはやね、海外のサービスと意識せずに皆さん毎日使ってるじゃないですか。まあ、Google にしろ、Facebook にしろ。そうですね。もう当たり前になってきましたもんね。そうですね。これで20年前ってね、うん、まあ、ミクシーさんだったりとか。はいはい。懐かしい。まあ、ミクシーさんってまだすぐ、会社なんですけども、やってるところもあって、やっぱりこの、なんですかね、インターネットが全てを伸び込んでいったじゃないですけども、はい、だと、なんかネット企業ってちょっとこう特別な言い方だったところもあったと思うんですけども、やっぱこの10年ぐらいでもうすべての企業が何らしかのこうネットをやらないと、まあやらなくてもできてる会社は結構あるんですけど、ある程度やっぱり大きく規模を広げて、影響力高い企業ってなるとすると、やっぱりネットをするっていうのがもう不可欠になってくるっていうのがまず一個ありますと。で、プラス、そのネット化する上で、そのデータ、扱うデータもすごくもう天文学的に増えてきてたりはするので、まあそういったエンジニアであるとか、データを取り回せる、まあデータサイエンティストとか、マーケターみたいなところっていうのが、まあそもそもずっと増えてきてるみたいなのが、まず中長期の流れではあるかなと思います。そこに加えて、やっぱりその、この音、コロナですよね。はいはい。今日はめっちゃあるかなと思って。多分今ね、在宅で、全く在宅ワークをしない会社って結構逆に少数派になってきてるかなと思うんですけども、うん、結局その働き方も全部そのリモートでやっていくみたいなことがあると思うんですけども、リモートでやっぱり成果を出すっていうことは、逆にマネージャー何を見るかっていうとね、はい、横にいたらその人の雰囲気とかでわかるんですけども、うん、リモートになると、やっぱりどのくらいじゃあ実際にこう、サービス、何ですかね、数字でこう動いているのかとか、あとはその、何でしょうね、ある程度この、まあ、よく DX と言われるんですけども、はい、電子化したものをベースのマネジメントっていうのは、これはもう絶対欠かせないものがどんどんなってくるかなと思ってまして、うん、まあ、その意味では、まあ、企業サイドも、まあ、マネジメントみたいな観点もそうですし、消費行動もやっぱりリアルで買うよりも、ネットとかオンラインでやるところっていうのは増えてきているので、はい、まあ、全体的にそういった仕事、のこう需要っていうのがまずそもそもこの2年でめちゃめちゃ伸びてるっていうのはありますと、うん、なのでまあそういう意味ではやっぱり DX って人材みたいなのが求められるっていうところで言うと、もう本当にこうなんつうんですかね、エクスポテネンシャルというか歴史的にというんですかね、すごい伸びてるのはこれはもう間違いないかなとは思います、ね、うん、なんかやっぱりこうエンジニアっていうと、はい、やっぱ一から勉強して、うんうん、やっていかないといけないっていうのがあって、はいはい、すごくこうスクールに通ったりとか、うん、本当にこう仕事の合間のダブルスクール行ったり、はいはい、うんうん、そういう方が圧倒的に増えたなっていう、はいはい、感覚は肌感ですけどあって、うんうん、で今だとね、小学生とかでもプログラミング習ってたりとか、はい、するわけじゃないですか。そうですね。これがもっと加速するってことですもんね。そうですね。はい、うん。まあ、うん、あとどうぞ。はい。なんかこう、山口は新卒サイドをね、採用でやってるんですけど、うん、新卒の子たちのなんかこう、DX とか IT に、はい、対するこう、興味、はいはいはい。もうすごいじゃないですか。はい。うんうんうん。で、
多分 IT 企業っていう、はい、あのところに入りたいっていう、なんかちょっと憧れを持ってる学生がすごく多くて、はい、よくね、あの相談会とかの時にももはやこう全部 IT 企業だよとかって言ったりするんですそうですね。そうですね。なんかまあ山口さんはこう2年ぐらい多分新卒やってますけど、なんかこう傾向とか変わってきたりしました？新卒の希望の傾向とか、うん、なんか感じたことあります？そうですね。なんか最近で言うと、うん、こう、あの、毎月2回ぐらい就活相談会をやってるんですけれども、すごく、あの、まあ、以前は総合職希望の方が結構多かったんですけど、まあ、最近は、うん、あ、僕プログラミングやってるんで、プログラミング志望、あの、エンジニア志望なんですっていう子とかっていうのが結構増えてて、やっぱり学生の中でもそういう子っていうのが増えてるのかなっていう感じはします。うんうんうん、そうだよね、うん。確かにそうかもしれないですね。はい、うんうん、その、うちの会社の方でも、あの、営業サイドにも、やっぱりそのエンジニアの考え方は、あの、落とし込みをしないといけないっていうふうに言われていて、やっぱその逆もしかりっていうのをおっしゃってたんで、こう、ビジネスサイドと、あの、うん、クリエイティブのそのエンジニアサイドが、こういかに融合できるかがすごいポイントなのかなって、そうですよね。話聞いてて感じましたね。うん。営業のね、あの、動き方っていうのはやっぱり、実はこの数年でもね、変わってきてたりもしますもんね。うん。そうですよね。うん、なんかよりやっぱ DX とかその IT の方の、あの知識もないと、やっぱ営業もできなかったりするし。うん、そうですよね。まあ僕、うん、グルートだったんでね、やっぱり、リクルートって僕が入った時ってやっぱり営業会社のイメージ多分すごく強かった。当時はやっぱりその、うん、こなんつうんですか、やりきるとか、わが、基本的当事者意識みたいな。うん、まあ、言い方を悪い、まあそれ大事なんですけども、言い方悪いとちょっとやっぱり気持ちとか、メンタル面がすごくやっぱ大事だったりするんですけど、うん、僕が辞める頃にも結構リクルートの中でもトップ営業マンのタイプって変わってきてたりはして、まあどっちかというと、当たり前のことを、タイムプロットに落として、このタイミングでこれをするみたいなのを、ちゃんとこう、組み立ててできる人っていうのが実は一番売れてたりはしてたりはするので、で、それって多分、今で言うね、よくその、ザ・モデルの世界というか、あの、インサイドセールスと、フィールドセールスとカスタマーサクセスで、こう、それぞれこう、定量的にこう、営業活動して、こう、最適にしてこうみたいな話だと思うんですけども、どっちかというとやっぱり、エンジニアとかね、生産管理とか、そっちの、多分考え方に近かったりはするので、多分求められる資質とかもちょっとずつ変わってきてるんだろうなとは思いますけど、ね。確かにすごい、あの、サイト内製で、あの、作成依頼したりすると、すごい、あの、進捗管理がきちっとしてて、すごいなと思ったりしますね。なるほどですね。じゃあちょっとお話変わるんですけど、はい、あの、まあ、せっかくこう、我々、まあ、その、社内の、うん、まあ、自社の採用をやってる人事と、はい、あとまあ実際エージェントやられてる斉藤さんがいらっしゃるので、はい、まあそのエージェントと人事って、なんかこう、求職者の方に接し方とかちょっと違うんじゃないかなと思ってまして、はい。自サイド。うん、ね。どの辺が違うと思いますか、はい、まあ多分結構似てて、すごくやっぱ違うなと思うところで言うと、まあ人事の方ってやっぱり、その自社っていうところが明確にあるところだったりはするので、はい、まあ、すごく、役割としては、まずそもそもね、自社の基準に乗ってるかどうかみたいなところが、シビアに見ざるを得ないところで、これは当たり前だと思うんですけども、エージェントは言うて、その、やっぱお付き合いのある会社さんって多分当たるんで、うん、その、なんていうんですかね、この会社がダメでも、この部分が良ければ、こっちの会社だとすごく活躍するんじゃないか、みたいなところ、組み立てがしやすかったりはするので、まあ、ある意味その人の一番良いところとか、武器とか長所みたいなところを、あの本人が自覚しなくても僕らがこう伝えて、うん、なおかつそこにあった求人を出せるっていうところが一番大きいところかなと思いますと。逆に人事さんはね、一番いいのはやっぱりその入社後も含めてね、どうかっていうのが見てられるので、まあそこはすごくやっぱ素晴らしいですよね。自分が採用で関わった方が会社を大きくするみたいなのはね、やっぱあの、エージェントのそこまではね、なかなか見づらかったりはするので、違いかなと思いますけどね。なんかあの、エージェント出身で、やっぱ人、その実際にこう、紹介した方の、その、続きが見れないから、
自社の人事としてやってみたいですっていうふうに志望される方って結構、いらっしゃいますよ、面接であったなって今思いましたね。はい、うん、いや、それは特に僕らみたいな小さい会社だとそこまでガツガツとやってないんですけど、やっぱ大きな会社になればなるほど1ヶ月10名決めるみたいなノルマがあったりするので、1人決めたら次々みたいな感じでやっていないといけないところに、やっぱりこう、なんかこう悲しさというか、悲しさが来ちゃうみたいなのは聞いたりはしますね。はい、そうですよね。まあ人事の観点から言うと、やっぱりその自社をどれだけアピールするかっていう、なんかこうもはや営業のようなところだとは思ってまして、はい、会社が商品みたいな感じなのかなと思ってるんで、やっぱりでも、いくら優秀な方だとしても、まあ、やっぱカルチャーが合わないとかで、そうですよね、やっぱりこう採用ができなかったりっていうのは、すごく我々人事としても悲しかったりするんで、まあ、そこがもしね、エージェントの方がいらっしゃったら、その方も悲しまなくて済むし、はい、適正な、ね、仕事を見つけていけるかなっていうふうに思ってるんで。まあ、僕ら言うてね、まあ、言い方悪いですけど、部外者なので、逆にその、求職者の方からすると、まあ、人事の方にいくらこう、この会社が素晴らしいって言われても、いや、それはあなた当事者ですよね、みたいな感じになるので、まあ、エージェントは、もう、当然ね、関わってはいるものの、まあ、ある程度そこって客観性は持てたりはするので、まあ、そこはちょっとした違いかなと思います。ただ、エージェントはね、人事の方ができるその熱量でこう、求職者をアトラクトするみたいなことっていうのは、エージェントは難しかったりする。そこは多分それぞれこう、得意な領域っていうのはあるんじゃないかなと思います。そういうことですよね。なるほど、なるほど。結構やっぱり、似てるようで全然違うっていうところって、ね、はい、意外と知られてなかったりすると思うんです。なんとなくこう、人材イコール人事みたいなイメージで、転職活動とか、あと就職活動してる学生ってすごいいるなと思うので、はい、そうですよね。はい。なんかね、これ見てる方が、ちょっと気づけていただけるといいかなっていう。僕は人事の世界はね、奥が深いっすよね。まあ、採用以外もいろいろね、領域ありますから。そうですね。労務だったりとか。新卒の方だとね、なかなかそこって見えないところだったりはしますけども。ねえ、やっぱそうですよね。表面でこう接してる採用の部分しか見れてないので。そうです。実はめっちゃ専門職ですもんね、そこら辺は、ね。そうですよね。はい。じゃあ、まあもう27分なんですね。そうですね。実はいろいろと話しちゃいました、ね、うん。で、ちょっとね、先ほどこう、会社の概要をお話ししていただいたときに、はい、はい、アプリの方もやられてるってことだったんですけど、ありがとうございます。はい、話聞きたいなと思って、はい、メンタルケアのサービス、結構最近増えてますよね、こういうアプリ。そうですよね。まあ、多分、ニーズはすごく出てきてるんじゃないかなと思うんですけども、うん、まあ、僕らはアウェアファイっていうサービスをやってるんですけども、はい、すいません、画面持ってくればよかったんですけど、ないんで、口頭でなんですけども、まあ、アプリで気軽にですね、自分の日々の感情の動きとか、そう思った、記録を残しておくと、うん、それをその、定期的にこう整理してレポートとして見返せるみたいなアプリなんですね。で、そこで自分が、あ、こんなことに聞き取られたんだなとか、あ、このことってこの時はすごくこう、辛かったけど、その後頑張って解決したな、みたいなことをですね、自覚することで、まあ、自分のこうメンタルケアができるみたいなところと、あとまあ、この瞬間の状態に合わせて、まあ最近よくマインドフルネスとか、瞑想みたいなところもあったりする。まあうちだとヨガとかもあったりはするんですけども、はいはい、そういったそのメンタルケアのこんなことやった方がいいんじゃないかみたいなのをまあ提案してくれるアプリを作っております。でまあ、ちょうど去年の夏にリリースして、まあおかげさまで結構ユーザーは増えているというところでやってますので、まあぜひですね、そのあたり気になる方いらっしゃれば、気軽に使っていただければな、後で URL も多分共有していただければなと思いますので、はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。今ね、コメントの方に貼らせてもらいますので、ぜひとも、はい、ご興味ある方は取っていただければなと思います。はい。で、今後、どうですか斉藤さんの方では、はい、今後の展望というか、まあ、会社のことでもいいですし、個人的なことでもいいですし。そうですね。まあ、個人で言うと、実はこの4月にコーチングの資格を多分取れるんじゃないか。今試験の結果待ちなんですけども。ああ、そうです。出ますので、まあ、例えば人材紹介ってね、紹介するだけじゃなくて、そういったコーチング的な要素ももう少し入れられないかなと思っているので、まあ、そういった形で変えられるといいなと。で、あと、
会社としてはね、まだまだやっぱスタートアップなんですけども、今年はアプリの方もね、すごく進化をもっとさせて、大きくしていこうということをやってますので、まあそのあたりいろいろ、こう世の中にね、ニュースリリースできるような動きを、あの方でできるようなと思ってますので、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。使ってみたいと。お、そうですね。コメントをいただきました。ね、うん。はい。ということで、じゃあちょうどお時間になりましたので、この辺で終了したいと思います。まあ、先ほどご紹介いただいた、アウェアファイアプリですね、メンタルケアのアプリと、あと、まあ、はかり様の人材紹介についての、はい、概要が載ってる、ページもありますので、そちらの方もコメントに貼らせていただいてますので、皆さん見ていただければと思います。ありがとうございます。はい。はい、じゃあ、山口さん。はい。はい。ありがとうございます。どうも、長谷さん、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。私も早速、アウェアファイ使っていきたいと思います。ぜひぜひ。はい。ありがとうございます。ありがとうございますので、よろしくお願いします。はい。では、ちょっと明日のワイズキャンプのご紹介をさせていただきたいと思います。はい。明日はですね、入社おめでとう2021年新卒採用を振り返ろうというテーマで、お送りしますので。自社のことですけども。はい。明日もぜひ見ていただければと思います。では本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。また明日。また明日。ワイズは企業のデジタル化を支援しています。ワイズキャンプの出演者、スポンサーも募集中。希望の方は説明欄をご覧ください。